これ以上の答えはない。ギリのライン、超えちゃいけないラインギリ守ってる感じです。こうなった時にほら、譜面見れるわけよ、こうやって。みんなその足でこう、激しくボンボコボンボコやってさ、枠外にこう、はみ出るわけではない。おそらくこれがギリです。ギリのライン、超えちゃいけないラインギリ守っている感じです、ね、ラビット僕おすすめしますよ。これダウンも取れるし、手で判定もいけるわけ、ロングもいけるよ。訓練すればロングいけるし、ロングいけるし、単発いけるし、訓練すれば、はい。あとこのこうなった時にほら、譜面見れるわけよ、こうやって。これが強いっすよ。これが一番強い。まああのすぐ復帰してこうつければもう完璧なんですけれどもね、はい。ステッピンはやめた方がいい。ステッピンはちょっと危ない。あのステッピンでこのこう確認してしまうと、もう軸結構ずれちゃうんでって、ごめん、ガチです。ラビットはちょっと待ってよと。みんなその足でこう激しくボンボコボンボコやってさ、で手もボンボコボンボコやってるじゃないですか。これが天地逆転したわけない。天地逆転しただけよ。しかも別にそのなんていうの、枠外にこうはみ出るわけではない。これ以上の答えはない。もしもですね、ラビットをですねダンスラッシュでやろうっていう人がいたら、絶対僕と無関係でいてくださいね。秀樹さんの動画を見てやろうと思いましたとか言わないで、知らないから、知らない。はい、あのですね、永遠のロケテスターとしてね、まあ、デバッカーとしていろいろ試しました。フットワークとかいろいろ試しましたよ。試しましたが、まずフットワークに関しては5指、これ指じゃん、指つくじゃん、分散しますね。結構あの当たり判定が分散するんですよ。だからベタ手でやればまあ反応するけど、そしたらこの繊細なフットワークができないし、っていうかこのフロアに入ってしまったら画面が見づれっていう、画面がこうなるんですよ。こうなる。もうだからあらかじめなんか譜面を覚えてこう「あっすね、あっす」ってこうやるしかないという、結構なんか「それってダンスなの？」って煽られちゃうわけよ。お前それ勉強していけよ、そのムーブな。お笑いってな、勉強したらわかんねえ、島田紳助。あとはトーマスとかスワイプスとか、まあ無理だよね。あの銀の縁越え結構狭いんですよね。結構狭いから、そのまず足広げたら多分はみ出るはしないかもしれないけど、結構変な位置につくし、で踏んででしょ、多分ここでガコってなるでしょ、ガコってなって手ついてなんだかんだここでズチャってなって、あーあってなってもうできんですよ。だからごちゃんのそのダンスラッシュ版でもうさらされる。もうやらかしたぞ、外役プレイにはヒーローにやっていて、さらされちゃうから、ね、こういうふうにですね、暗中模索してたどり着いた結論が、ラビットかなって。ただし、コントロールに自信人気です。コントロールが定まってない人気、こうやって、うわってなる人は、あかんで、絶対やったらなって。はい、そんな感じです。あの僕もですね、これ実は、1回しかやってないし、動画も撮ってないんですよ。うん、ただ一つ言えるのはもう、台東ステーションの天神店には行けないかなっていう、そんな感じですね。なんであの店舗で銀になる覚悟がある人はぜひやってみてください。楽しみましょうね、みんなでね。今日のボーナスはこれだ。本田翼と一日デート券、マジめっちゃ金入れるぜこれ。終わりです。あとはね、フロアついでにね、あのプライドを捨てたこのツイスタームーブっていうのを考えました。もうこのこうやるよ。
こうやる。ラショーンみたいな。帰ります。